ロデューサーさん、実は会場に来てる家族と友達からメッセージがいっぱい届いてたんです。頑張れ、応援してるよって。なんていうかよくある言葉なんですけど、これ客席から打ってくれたんだって思ったらステージに出るのが怖くなくなっちゃいました。ですよね、私もそんな風に思えたんです。応援に応えるためにも悔いを残さないように、みんなで作り上げてきた私たちのステージ、みんなで一緒に全力で出し切ってきます。